日本神奈川県横浜市保土ヶ谷区神戸町神戸町は神奈川県横浜市保土ヶ谷区の町名。定番を持たない単独町名である住居表示水宿域。郵便番号は240-0005。保土ヶ谷区の東部に位置し、東に岩間町、南にガツ県大、南西に桜ヶ丘、北西に星川、北に川辺町、北東に、 天皇町と接している。片平川沿いの定地に古くから発展した住宅街で川辺町天皇町との境には相鉄本線が走る。町の南の古東海道沿いにある天徳院には東海道人物誌に眼界として紹介された宮本修治の墓がある。環状1号から北西に入る大門通り沿いには新名社があり、8月最終土曜の夏祭りには にぎわう。新名社は、古くは、橋場みだに送り屋と呼ばれ、これが、ほどがやの語源になった説がある。南側のガツ県内との境の斜面は、神戸緑地として保全され、生誕には、横浜市立ほどがや小学校とほどがや、スポーツセンターがある。地名について、郷土市屋の竹内広吉は、倉木郡の豪華が、豪華に展示、伊勢神宮の御倉屋として新名社に、 神戸が設けられたが、ゴードと呼び習わされていたのが今に及んでいると考えている。新編武蔵フード機構には、古刊田なるにより、神戸の地名起こりなるべしの記述がある。1877年に設立した東京ビールは、1893年に当地に移転。1907年には大日本ビールに買収され、ビールとリボンシトロンを製造した。1916年、 隣接地に日本ガラス工業ホドガヤ工場が設立され、ビール瓶やサイガーの瓶を製造した。1920年7月、大日本ビールと日本ガラス工業が合併、日本最大の製瓶工場として発展した。1936年、日本ガラス株式会社横浜工場として、大日本ビールから、 分離独立した。この頃には、清涼飲料水の製造は終了している。片平川には、原料輸送用の橋家の船着き場が作られ、工場敷地には、台形状に積まれた空き瓶と、再生町の割れた空き瓶の山がいくつもあった。星川からふっつ向かい町にかけては、瓶の原料の傾斜の採取が行われた。1985年、 製造拠点を埼玉県に移転し、当地での創業を終了。後地は野村不動産により、横浜ビジネスパークとして再開発された。桜が丘から神戸町に降りる坂をビール坂と称するのは、かつてのビール工場の名残である。2018年2月28日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、 学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。